続いて、リュウジさん行きましょう。よーし。よいしょ。ドドン、こちら。ラジオネーム、ロブスターさんからいただきました。ありがとうございます。かわいいくしゃみの仕方を教えてください。あらくしゃみどうですか？かわいいな。くしゃみね。くしゃみ。くしゃみ。実際、お芝居でくしゃみとか、たまに、あるね。ピピが今スタジオにね、いるんですけど、ちょっと落下しました。今、救助しました。はい。で、何でしたっけ？くしゃみ。くしゃみ、実際演技でされたことあります？私まだお芝居の中でないんですよ。そう、くしゃみする。ちょっとね、いいのよ。ちょっとお手本見せていただいていいですか？声がでかい。いいですよ、お願いだよ。いやいやの遠慮の声がね。できるから、ちょっと、うまくできなくてもちょっと、もう可愛いので全然。可愛いやつか。よし、可愛いやつ。よし、可愛いやつ。いきますよ。最後の笑いまで含まれてる感じですか？魔女みたいな。笑いの。ごめん。丸さんもぜひ。私も。可愛いのお願いします。笑いこれ私お手本になったんです。じゃあ、いのりこれを踏まえて、かわいいくしゃみお願いします。わかりました。かわいい。大丈夫？かわいい。最後まで。最後に笑いをそうだね。笑いをつけた方が、可愛さが際立つから、くしゃみ可愛かったなってトータルでなるみたいな。拍手、えへへです。魔女みたいな笑いを最後に入れてもらうと、ちょっとくしゃみが可愛く聞こえる。なる。逆のサイド。なるほど。続いて、リュウジさん行きましょう。よーし。よいしょ。ドドン、こちら。ラジオネーム、ロブスターさんからいただきました。ありがとうございます。かわいいくしゃみの仕方を教えてください。くしゃみどうですか？かわいいな。くしゃみね。くしゃみ。くしゃみ。実際、お芝居でくしゃみとか、いいですか？声がでかい。いいですよ、お願いだよ。いやいやの遠慮の声がね。できるから、ちょっと、うまくできなくてもちょっと、許してください。もう可愛いので全然。可愛いやつか。よし、可愛いやつ。よし、可愛いやつ。いきますよ。かわいいくしゃみお願いします。わかりました。かわいい。大丈夫？かわいい。最後まで。最後に笑いをそうだね。笑いをつけた方が、可愛さが際立つから、くしゃみ可愛かったなってトータルでなるみたいな。拍手、えへへです。最後の笑いまで含まれてる感じですか？魔女みたいな。笑いの。ごめん。丸さんもぜひ。私も。可愛いのお願いします。笑いこれ私お手本になったんです。じゃあ、いのりこれを、たまに、あるね。ピピが今スタジオにね、いるんですけど、ちょっと落下しました。今、救助しました。はい。で、何でしたっけ？くしゃみ、実際演技でされたことあります？私まだお芝居の中でないんですよ。そう、くしゃみする。ちょっとね、いいのよ。ちょっとお手本見せていただいて。続いて、リュウジさん行きましょう。よーし。よいしょ。ドドン、こちら。ラジオネーム、ロブスターさんからいただきました。ありがとうございます。かわいいくしゃみの仕方を教えてください。くしゃみどうですか？かわいいな。くしゃみね。くしゃみ。くしゃみ。実際、お芝居でくしゃみとか、いいですか？声がでかい。いいですよ、お願いだよ。いやいやの遠慮の声がね。できるから、ちょっと、うまくできなくてもちょっと、許してください。もう可愛いので。続いて、リュウジさん行きましょう。よーし。よいしょ。ドドン、こちら。ラジオネーム、ロブスターさんからいただきました。ありがとうございます。かわ
可愛いくしゃみの仕方を教えてください。あらくしゃみどうですか？可愛いな。くしゃみね。言われないくしゃみ。難しいよね。くしゃみ。実際、お芝居でくしゃみとか、たまに、あるね。ティピが今スタジオにね、いるんですけど、ちょっと落下しました。今、救助しました。はい。で、何でしたっけ？くしゃみ。くしゃみ、実際演技でされたことあります？私まだ、お芝居の中でないんですよ。そう、くしゃみする。ちょっとね、いのりの。ちょっとお手本見せていただいていいですか？声がでかいよ。いいですよ、お願いだよ。遠慮の声がね。だからちょっと、うまくできなくてもちょっと許してください。可愛いので全然。可愛いやつか。よし、可愛いやつ。よし、可愛いやつ。いきますよ。最後の笑いまで含まれてる感じですか？魔女みたいな。笑いの。ごめん。私も。可愛いのお願いします。可愛いやつか。よし、可愛いやつ。よし、可愛いやつ。いきますよ。踏まえて、可愛いくしゃみお願いします。わかりました。可愛い。大丈夫？可愛い。最後まで。最後に笑いをそうだね。笑いをつける。つけた方が、可愛さが際立つから、くしゃみ可愛かったなってトータルでなるみたいな。くしゅ、えへへです。最後の笑いまで含まれてる感じですか？魔女みたいな。笑いの。ごめん。私も。私も。可愛いお願いします。笑いがこれ私お手本になったんです。じゃあ、いのりこれを踏まえて、可愛いくしゃみお願いします。わかりました。可愛い。大丈夫？可愛い。最後まで。ありがとう。最後に笑いをそうだね。笑いをつける。つけた方が、可愛さが際立つから、くしゃみ可愛かったなってトータルでなるみたいな。くしゅ、えへへです。魔女みたいな笑いを最後に入れてもらうと、くしゃみが可愛く聞こえる。逆の最後。なるほど。